あれから15年が経っていた。その曲大好きなの。そうなんだ。私にも聞かせて。うん。季節よ移ろわないで One more time。 ふざけ合った時間よ。高雪、お前美和子のこと好きなんだろ。いや、マジで。いや嘘つくなよ。嘘じゃねえ。書いてあるよ、ほら。ちげえよ。あんなやつ好きになるわけねえだろ。いや顔かいじゃん。美和子、高雪のこと好きだったよね。え、そうなの。いや、あんなやつ好きじゃないって。高雪ってさ、美和子好きじゃなかったっけ。いや、好きじゃねえって。渡してきたぞ。ああ、サンキュー。美和子、駅前のミツバチ保険で働いてるらしいよ。例えば結婚など人生の転機に応じてお客様に合った保険プランを提案、見直しをさせていただきます。何、今さら。僕たちを再び巡り合わせてくれたもの、それは運命という絆なのかもしれない。